どうもこんばんは、エクアザです。ということで皆さん、これ見てわかるでしょうか。ユニバーサルスタジオなんですけども、ユニバーサルスタジオジャパンではなく、ここなんとシンガポールです。シンガポールのユニバーサルスタジオにやってまいりました。エッグヤザーの無敵テレビ。僕日本のユニバーサルスタジオも行ったことないんでね、シンガポールがどんなところかちょっと楽しみなんで、バチバチアトラクションぶち壊していきたいと思います。よろしく。ということで、ユニバーサルスタジオシンガポール、名前合ってるか分かりませんが入りました。こんな感じです。入り口の周り、ユニバーサルストアとかね。あ、電車通ってる。あの電車でやってきた。なんかね、シンガポールって中国系みたいな中華系の流れがあるから、こういう提灯みたいなとかは中国っぽいね。とりあえずじゃあちょっといろいろ遊んでみたいと思います。早速このセサミストリートのねやつに乗ってみたいと思います。こちらセサミストリートショップもあって、よくわかんないけどニューヨークゾーンに入るのかな。ニューヨークゾーンだと思います。行ってきます。はい、ということで、これトランスフォーマーなんですけど、そこにねトランスフォーマーのアトラクションがあって、これ今等身大みたいなやつなんだけど、あのねトランスフォーマーの乗り物 3D で乗ったんだけど、マジですごかった。今ちょっと俺もうあの頭真っ白になってるぐらいすごい。映像もリアルだし、風とか水が飛んできたりして、俺もうディズニーランドも10年ぐらい行ってないんだけどね、ちょっと今感動してるね。頭真っ白。みんなマジでね、このシンガポールのトランスフォーマーは日本でもあんのかもしれないけど、乗った方がいいわ。これタイヤとかめっちゃ飛んできたり、釘が飛んできたり、ガラスが飛んできたりね。 3D の映像って分かってんだけど、怖くてもビクってなっちゃうようなさ、最高でした。では次行ってみたいと思います。ということで、このジェットコースター乗ろうか悩んだんですけど、僕こういうの苦手なので遠慮しておきます。それではこれからこのエジプトゾーンに行きたいと思います。よろしく。ということで、USJ のねシンガポールユニバーサルスタジオシンガポールだから USS なのかな、いろいろ乗りましてめちゃくちゃ楽しかった。もう写真でお届けするけどさ、もう撮ってるの嫌になっちゃうぐらい楽しんだんで、この動画皆さん見て、ぜひシンガポールの USS にも来てください。これお城もあるしね。それじゃあみんな、もう疲れたから帰る。よろしく。お土産なんか買って帰ろうかな。